こんにちは。ゼロから行政書士第12回です。前回まで憲法の統治機構を学び終えました。今日からはいよいよ行政法に入ります。行政法は行政書士試験で最も出題が多い最重要科目です。苦手にすると合格が遠のくため、じっくり学んでいきましょう。第12回のテーマは法律による行政の原理です。行政法全体を理解するための一番の土台になります。まず、行政法とは何かを確認します。行政法とは、行政に関するルールの総称です。実は、行政法という名前の一本の法律は存在しません。行政手続法や行政事件訴訟法など、多くの法律をまとめて行政法と呼びます。数が多く、はじめは複雑に感じるかもしれません。そのため、共通する考え方をつかむことが学習の鍵になります。行政法を貫く最も大切な原理があります。それが法律による行政の原理です。これは、行政の活動は法律に基づいて行われなければならないという考え方です。行政が勝手に国民の権利を奪わないよう法律で縛るのです。法律は国民の代表である国会が作るものです。だから法律に従う行政は国民の意思に従う行政とも言えます。憲法で学んだ権力を法で縛るという発想と共通しています。この原理は大きく3つの内容に分けられます。1つ目は法律の法規想像力です。国民の権利義務を定めるのは法律だけができます。2つ目は法律の優位です。行政の活動は法律に違反してはいけません。3つ目は法律の留保です。一定の行政活動には法律の根拠が必要とされます。この3つ目の法律の留保が特に議論の多いところです。まず、法律の優位から見ていきましょう。これはすでにある法律に反する行政活動は許されないという原則です。この原則はすべての行政活動に当てはまります。もし法律に違反すれば、その行政活動は違法になります。すでにある法律にブレーキをかけられるというイメージです。行政は法律の枠の中でしか動けないということです。次に、法律の留保です。これは行政活動を行うには、あらかじめ法律の根拠が必要だという原則です。ただし、どの範囲の行政活動に根拠が必要かは簡単には決まりません。この範囲をめぐって、いくつかの学説が対立しています。代表的な考え方を次に見ていきましょう。法律の留保の学説を表で確認します。通説は侵害留保説です。これは国民の権利を制限したり義務を課したりする場合に法律の根拠が必要とする考え方です。その他、権力的な行政すべてに根拠を求める権力留保説などもあります。さらに、すべての行政に根拠を求める全部留保説もあります。ただし、まずは通説である侵害留保説をしっかり押さえれば十分です。通説である侵害留保説をイメージでつかみましょう。例えば、税金を課すことは国民の財産を制限します。だから法律の根拠が必要です。営業を止めさせることも権利の制限なので根拠が必要です。反対に補助金を出すような国民に利益を与える活動を考えます。この場合は法律の根拠がなくても良いというのが侵害留保説の立場です。国民に不利益かどうかが根拠の要否を分ける目安になります。ここで今日のクイズです。法律の留保について通説である侵害留保説の考え方はどれでしょうか。A は、すべての行政活動に法律の根拠が必要。B は、権利制限や義務付けに法律の根拠が必要。C は、行政に法律の根拠は一切不要。
少し考えてみてください。正解は B の権利制限や義務化に法律の根拠が必要です。国民に不利益を与える場面には根拠がよると抑えましょう。今日のまとめです。行政法は行政に関する多くの法律の総称です。その根本にあるのが法律による行政の原理です。内容は法律の法規創造力、法律の優位、法律の留保の3つです。法律の留保では侵害留保説が通説であることを覚えておきましょう。次回は行政法の第2回、行政行為です。行政行為の分類とその効力を学びます。肯定力など行政法らしい考え方が登場します。この動画が役に立ったら高評価とチャンネル登録で応援してください。それでは次回またお会いしましょう。